こんにちは、無双剣仏使いです。今日は富岡八幡宮からお送りしております。山本先生、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日も秋空の中 やっております。風が涼しいですね、今日ね。で、今回もあの前回のちょっと続きなんですけど、はい、心変わりしないのにはどうするかというようなお話なんですね、はい。で、あの前回も言いました通り、あのこれあの身体の工夫ではなくて精神の工夫なんで、でその精神の工夫をあのどうするのかというと、赤ん坊に帰れと、心をですね、それは言い換えると君子の心だということなんでしょうけど、それをですね、心変わりしちゃうと、やっぱり勝敗になっちゃうと、特にあの刹那の時ですね。その刹那の時およびその前後が一番心変わりしやすいと思うんですよ。分かっているけどやっちゃったみたいな話だと思うんですけど山崎さんもよく刹那っていうところでね、迷わない方がいいよっていう話してますけど、どうですか。このあの刹那の時の心の思いとか心のそのまあ葛藤っていうのは非常に難しいんですけれども、あの禅の世界でもあの無だとか空だとかっていうことで話するんですが、あの禅をやってる人でもなかなかあの心変わりじゃないけど、いろんなことが心の中に浮かんできて無心になるっていうのは大変難しいですよね。難しいんだよ ね、うん、で剣であるとさらにその武器を持ってしまうので、どうしてもその武器にこう迷わされちゃ う、ね、うん、惑わされるっていうことがありますよね。そうですね、うん、あのもう白羽の下も想定してますからね、まあできまあ、そういう状況の中でもできるだけ、まああのまあ、人間 の、 その元 の、 その、まあ、赤ん坊の頃とか子供の頃って、まあ、それこそ無邪気になるような、でそこに何て言うんですかね、愛とか優しさとか思いやりなんか も含められるような、うん、まあ、動作ができればね、あの近いんじゃないかなという、ね、まあ、その稽古である あの無双剣なんでしょうね。そうですよね、高田さんもだいぶ進んでこられたんで理解もかなりいってると思うんですけど、はい、どうぞ。そうですね、まあ刹那、私の場合も刹那だけではなくて、も相手によってね、やっぱし相手がやっぱし猛々しいというかね、あの勢いになるとやっぱりそれなんか、まあ初めはね、普段の気持ちで勝敗をこだわらずというところでね、やるんですけど、まあなかなかずっとやってると相手のペースにつられてしまうというか、そういうのだんだんこちらも勢いが乗ってしまうというね、ところがあって、あ、また違う方向に行ってるなっていう感じになってしまうんでね、やっぱそれはやっぱし、まあ、まあ相手にもよりますし、まあ稽古を始める時もね、やっぱしやっぱ迷いますよね、どう打とうかとかそういうことをまず考えてしまって、いや違うんだな、じゃあどうしようかっていうね、そこをどう心を置こうかなっていうのが難しいところかなと思いますけども、ね、全くそうですね、しか言いようがないというかあのそこまで行った人の話っていうのはまた面白くて ね、経験者ですから、で気がつくとあのいつも初心のところをまた確認するような感じになっちゃうんですね。でもうそこら辺 もうこれでもか、もう分かりましたみたいになった時に、なんかやっと次のところになるのかなぐらいな感じだと思うんですけど、それは心の世界ですから、分かれば即座に分かって、その代わり分かってはいるけどなかなかやめられないんだっていう状態だと、繰り返しまた最初のところの確認 が必要になってくるみたいな感じなんですね。それもまた気がついてみれば面白いなってことですかね。まあ、あの客観的になってくるとね、いろいろ見えてきますよね。そうですね、だからどうしても肉体の主導とか、その勝敗の行方とかってなっちゃうと、なかなかその勝敗を取り沙汰しないっていうところはいかなくて、身体の工夫にこうなっちゃうかもしれないですけど、そこのところだから最初のところの
心変わりしないのも最初のところの勝敗を取り沙汰しないってところをかなり分かっちゃうとあと楽だと思うんですよね、そこで突っかかっちゃったと思うんだよね。どうですか。そうですね、必ずなんていうんですかね、ハードルがあってそのハードルを超えるとまたも次のハードルがあるんですが、まあ、それはその心の中で特に相手がまあいるとなると構えてしまいますよね。その時にいかにその平常心っていう、まあ、一言で言うと平常心だね、平常心でいるんだけれども、なかなか相手がそこに立って剣を振って向かってくるとそこへ どれだけこう平常心でいられるかっていうことも、まあ、その稽古というかね。そうですね、それを工夫してやっていけばね。我々の稽古ってそれで約束しないじゃないですか、だからその約束しないでこう模造刀とかでやるとなるとやはりちょっと心は練ってないとね、難しいんですよね。それこそ心変わりしちゃいますよね、そういうのはあると思うんですけど、そんなところでまた、お会いいたしますんで、どうも。